メインイベント世界タッグ選手権試合60分一本勝負を行います。青コーナー挑戦者チーム270ポンド田上明。去りゆく夏に待ったをかける、部員に寝まくるな田上。ジャンボ鶴田、三冠王者のプライドにかけて世界タッグダッシュなるか、ジャンボ鶴田。我がコーナー世界タッグ選手権チャンピオンチーム260ポンド川田俊明。熱情がふつふつ、川田俊明。255ポンド三沢光晴。俺は彼にかける、三沢しか見えない。三沢光晴です。4人の選手の姿が見えません、構造席から見えません。ご覧のようにものすごい紙テープ。竹内さん、ファン注目の一戦。まさにファンの期待がこの一戦に集まってますね。本当ですね。さあ馬場さん、世界タッグチャンピオンが武道館に帰ってまいりました。三沢川田、三沢川田を表して馬場さんは以前の解説で風格が出てきた、このように解説されましたが、この三沢川田のファイトの方はどうご覧になってますか、世界タッグチャンピオンになってから。そうですね、それは、チャンピオンになってからは別にこれといって変わりはないんですけども、はい、やっぱりチャンピオンになったというその意識がね、非常に、なんか落ち着いているような気がするんですよね。その精神的なものがファイトにもいい影響を及ぼす。なるほど、分かりました。さあですけども今日の2人はやっぱりね、鶴田田上は、しょっちゅう対戦している相手ですし、これはちょっとね、長者も短者も 両者はその分かってますからね。そうですね、このあたりどういう心理戦、そしてまたこの作戦を描いているか、ジャンボ鶴田、技のデパートジャンボ鶴田、そして懐の深さを持っていますジャンボ鶴田、そして新鋭の田上、どういうチャレンジャーぶりも見せますか。こうやって見るとね、田上と鶴田と体格も変わらなくなりましたでしょ。そうですね、ちょっとね、やっぱ田上がもう少し鶴田に近づいてくれるとね、このベルトも夢じゃないですね。なるほど、今日は田上の働きぶりでチャンスはあるんじゃないかと思いますがね。わかりました、田上が鍵を握っている、ならばこの川田でしょう。そうですね、竹内さん、当然川田ですね。今ゴンが鳴りました、田上と川田因縁の対決。過去田上の1勝3敗、しかしこの武道館で田上が川田を失神に追い込んだ場外アームボンバーでしたっけ、竹内さん。そうでしたね、はい、組み合いました。田上が、おっと、しかし川田が入れ替えた、体を入れ替えた、クレーンに分かれます。確かにこのパワーもつきました、体もツータのみ大きくなりました田上明。この体を十分に生かして今日はどういうファイトを見せるか、体を生かして押し込みます。川田として明は今度はロープの先ほどの逆の展開、さあどうするか、田上コール半分、川田コール半分だ、張った、田上が張りました、もう一回張った、髪を掴んだ、そしてロープに押し込んだ、ラリアット、川田ラリアット、渾身のラリアット、今度は三沢が出ました。竹内さん、はい、田上の先制打どうご覧になりますか。いいきっかけを見せたんですけどね、その後やっぱり川田の反撃もすごいですね。そうですね、まあ、今の田上の張り手もね、数が少なすぎますよ。あ、張ったら川田が怒るということはもう分かってますからね、うん、その怒ってもできないようにまずボンボン、もっとどんどんやらなきゃいけないですね。今田上が三沢の右肩を狙いました。三沢はこの金沢大会ゴディウィリアムスからベルトを奪った時にこの肩を痛めて、最終戦全シリーズマスト大会ジャンボ鶴田のバックドロップ4連発を受けて、右肩をちょっと痛めております。アタッキューの状態、昨日の24時間大宮大会でもジャンボ鶴田の、そして田上の強烈な攻めに遭いまして右肩がちょっと悪化しております。そのあたりどうでしょうか。フェイントを入れてのキック、今度は左から正面から胸板、倒れた田上、倒れた、そしてエルボー、2倍返し3倍返しが始まったぞ、そして右のエルボー、竹内さん、肩の痛みを感じさせない、いや痛みをこらえてのエルボーですね。当然そうでしょうね、痛みはあると思うんですよね。そうですね、試合になってしまえば忘れるという、そういう三沢、さあ今度はカールとのコンビネーション、田植えを手伝く、田植えを手伝く、放送席前、田植えの目は進んでいないか、どうだ、川田が、さあ先ほどのお返し、場外ボディースラム、どうだとばかりに見据えて、さあカーボールキックいった、
もう一回いった。田口さん、先ほどの田上のチョップと比べて今の川田のキック、これはやっぱ本当半端じゃないですね。半端じゃないですね。田口さん、この鶴田が一番恐れているのが今の川田の気性の激しさ。そうです ねそれにやっぱり田植えが飲まれてしまうことですよね。そうですよね。馬場さん、先ほど田植えの力量が体が大きくなったというふうにお話がありましたが、今の川田とて非常にこの力負けしなくなりましたよね。そうですね、そういった意味では非常に面白い今夜のこのヘビー級の60分一本勝負世界タッグタイトルマッチであります。右のエルボーカーッと鶴田の元へグラグラッとそして自然に鶴田のタッチする形になりました。さあ鶴田三沢思い出しますのは生田の名勝負、鶴田と三沢のシングルマッチ日本武道館であります。竹内さん思い出しますね。この武道館ですよね。そうでしたね。バックドロップを返した三沢、初めて鶴田からピンフォールを奪ったあの日、片や鶴田バックドロップホールドで三沢からピンを奪ったあの日、ザッとドロップキックかわした、振り付け見逃った。この右肩攻撃を三沢は十分鶴田に対して田植えに対して注意しなければいけませんね。そうですね、当然狙ってくるでしょうからね。はい、押し込みましたジャンボ鶴田。ここは三沢は川田のタッチです。さあ鶴田の川田だ。竹内さん、今日は武道館にね、1階の正面玄関にファンからのメッセージがいっぱい、張り出されたんですけれども、そういうファンサービスがありました。この川田に鶴田からピンを取ってほしい、あるいは田植えに三沢からピンを取ってほしい、こういうのが多かったんですよ。それやっぱ本当ファンの逸話が多分声でしょうね。でしょうね。エルボー打った、もう一回エルボー打った。このガムシャラスが怖いという鶴田、しかし膝を打っていきます。ジャンボ鶴田です。ロープに振ったぞ、ジャンボラリアット、根こそぎ倒すラリアット、髪を掴んだジャンボ鶴田。そしてタウエトだ、タウエが体をニュートラルコーナーに持っていく。竹内さん、それからね、そのファンのたらし書きの中には、おっとフェイスバスターだ、ブーイングなんかにね負けるな、もうタウエがチャンピオンになるまで俺はブーイングがあっても応援し続けるぞという声もありました。これは本当タウエにとって嬉しい言葉ですよね。そうですよね。そしてまたあの世界最強タッグ決定リング戦、優勝は分かっていませんが、この武道館、あの12月あの試合を思い出してほしいという声も書かれておりました。そしてまた鶴田に一歩でも近づいてほしい、こういう声も書いてありました。さあ田植え、フロントのヘッドロックに捉えて鶴田の指示通り持ってまいりました。以前馬場さんの解説の中に、この鶴田田植え組にまだ合体攻撃がないというのがありましたが、今日はそのあたりどうでしょうか。さあスリーパーホールド、フェイスロックですか、スリーパー気味に入ってますね、さあ河原に打っていったぞ、これは三沢の得意技、三沢の心に火をつけました。三沢にも竹内さんブーイングですよ。そうですね、やっぱりチャンスの時のカットプレーにはどうしてもファンのブーイング飛びますね。そうですね。さあ鶴田と河原の戦い模様になりました。さあバックに回ったぞ、浮気が止め、これは狙っていた、踏みつけに行く、ストンピングに行く田植え明だ。この頃このブーイングに対しましては田植え明もう慣れてきた、気にしない、ブーイングを受けると余計何かやってやる、そういう糧にするというふうに話しておりました田植え明。組み技が続いています、 DDT、 おー田植えコールが聞こえますね。そうですね、やっぱブーイングの中にもちゃんと田植えコールも出てきますから ね頑張ってほしいと思います田植え明。さあ今度はパイルドライバー、大技に持っていけるか田植え、足を踏ん張ってこらえている川田、引っこ抜けるか田植え、あーダメです。今度はジャンボ鶴田です、
2人でねちっこい攻撃です。コブラツイスト、拷問コブラが始まった、拷問コブラが始まった。三沢の目の前で始まった。ペースロックをなんか合体させてますよね。ペースロック気味のコブラですよね。馬場さん、そうですね。そうですね、はい。これはすごい、いろんなレパートリーがあるんですね。これもドラゴンスリーパーの応用ですね。はい、馬場さん、鶴田ってのは怖い選手ですね。そうですね。ですけどもね、今の攻撃、手を入れ替えるとね、あばらが痛くなったり首が痛くなったりでね、どっちかわからないんですよね。やっぱりどっちかに絞った方がいいと思いますかね。今そうするとどうだという見せようという気持ちが鶴田に強かったのかもしれませんね。田上も全く同じ人のバリエーションでいってますね。同じ人であります。連携を使ってまいります。さあ田上、田原苦しくなりました。田原苦しくなりました。武井さん、田原にとりましてはね、三沢がゴディやウィリアムスや鶴田からピンを取った、三沢がこれはやっぱり川田にとりましても刺激になってるでしょうね。そうでしょうね、今度は俺がという気持ちでした。しかし川田の喉を田上がロープに打ち据えました。そのままカバー。ここまではどっちのペースですか、高橋さん。鶴田、田上の方が自分たちのペースを今のところ出してますね。どちらかというとスロースターター気味のジャンボ、それから田上なんですけれども、今日は前半戦主導権を握っているように見えます。さあ川田を動かします。ジャンボが行きます。あっと変化す、あ、スイーパー、ランニングスイーパー行きました。ランニングスリーパー行きました。そして今度は譲ります、譲ります。これで尼崎大会菊池からギブアップを奪った。鶴田、このスリーパーホールドはね本当によく効きますよ。さっきハンセンと小橋のスリーパーホールドはね、はい、小橋の体がちょっと浮いてましたけども、このジャンボの体はもう完全にくっついてますでしょ。川田の顔に ね、川田のもう体が腕の中にめり込んでいる、そんな感じのスリーパーでありました。三沢がそのあたり知っています。必死にカットに行きました。王を蹴り上げました。河原俊明、この辺のがむしゃらさ。さあ鶴田落ち着いています。田上に預けました。さあ田上と河原、離婚対決がまた始まる。さあ今10分が経過しました。さあ田上押し込む力もあるぞ。しかし河原が渾身の思いで、やーっとニールキック、フライングニールキック、ローリングしてのタック。さあ三沢出るフライングしてのエルボー。肩の椅子の痛さなんか関係ない、全く感じせないファイト。もう鶴田の近くでカバーです。まあこの肩を痛めてますと、肩以上に上げる大技が、ちょっと打ちにくいでしょう。今抑え込んでる場面が多くなります。右腕を振っています。三沢光晴、痛みにしかし今日は耐えながらエルボーを打っています。さあ右のエルボー、ああ右腕殺し、ねじっている。馬場さんがかつてハンセンにやったようなアームブリカー、ものすごいアームブリカーですね。これが一番要注意なんですよね。右のエルボー、涙が出る。また右腕殺しに行く、右腕、今度は膝から崩れ落ちた。三沢、対角線に振る、あー打てない、後頭部ラリアット送ってしまった。今あそこで支えてヘッドバットを狙ったんですね。エルボーかやってますでしょうね。エルボーかヘッドバットを狙ったんでしょう。しかし呼んでいました、ジャンボ鶴田、懐の深さですね。ちょっとこのタウンへのつなぎは非常に今日はいいですね。そうですね、あと1時間、おっと今度は肩をコーナーマットに据えました。あと1時間プロレスのことを考える時間を増やしてほしい。鶴田から田上の注文です。そういえば鶴田も修行中アメリカのトップレスラーを食い入るように見て、その技のつなぎをメモしておりました。攻められていても次に読んでいれば受けられる、攻めも余裕がないと裏をかいたり思いもよらない技を出したりはできないというのが鶴田の持論です。それが今日の技のデパート、そしてまたこの試合の流れの読みのうまさにつながっています。田上もまさにこれは天の教えですよね。これだけの名コーチがいるわけですから ね。さあジャンボ鶴田、腕を伏してダブルハンマー行きました。もちろん肩口のあたり、早くも三沢の上半身が真っ赤になってまいりました。そして
場外鶴田が何を狙っていますか。とにかくストンピングで、あるいはバックドロップで、あるいはエルボーで、この肩を痛めてる。今度は鉄柵だ。鉄柵で右肩を破壊。いやー驚きました。ありとあらゆる手で三沢の肩を破壊に行きます。馬場さん、レスラーってこの肩で受け身を取ることって ありますか。いや、それはありますけども、肩が痛い痛いってそんなにね、気にするってそんなにお宅が言わなくたってね、大丈夫ですよ。大丈夫ですか。頑張れるか。これだけのことをやってるんですから、みんなどっか痛いんですからね。わ、はい、かりました。さあ、腕しぎ十字、もちろん右を攻める。確かに武内さんね、馬場さんのおっしゃることもっともですよね。これだけ激しい戦いを三沢はやってくれている。やってのけてるわけですからね、うん、そうですね。しかし田植えは傘にかかって、うわー右を攻める。ものすごい競争だ。こういうファイトを見てますと、竹内さん、鶴田田植え組もちょっとこのチームカラーといいますかね、これ凄みみたいのがついてきましたね。やっぱこの鶴田のカラーがですね、田植えにも出てきてるわけですよね。かかと蹴り。しかし三沢の反撃は単発です。まあこれだけ肩がね、三沢も痛いなら痛いように違うことをやる、違う技をね、肩が使えなくてやる技を研究しなきゃいけないし、はい、やっぱり川田に変わるような方法をしなきゃいけないですね。馬場さんとかつて鶴田がやったようなハイキックのダブル打ち、切ってしまいました。そのあたり三沢、空いている左を使うか、あるいは肩に負担がかからない技を出していくか。三沢ミサル、村月八丁、ものすごいキックが飛んでいきます。三沢は崖っぷちに強い男ですからね。そうですよね。今までこれに耐えて我々に夢をロマンを見せてくれてきました三沢ミサル。今日の試合崖っぷちに出らされて、しかし期待を捨てなくありません。バックに回った。そして DDT、 ダブルアームの DDT ですね。馬場さん、これですね。そうですね、肩に負担のかからない、しかも鶴田の体重を利用した DDT。 あー鶴田の大きくビッタ、すごい、かわしたかわしたラリアット、変わらん。そしてエプロンのカウンにも、今15分が経過、俺はプロレスが好きだ好きだ、俺のプロレスを愛している、俺はプロレスを愛している、俺の愛はこれだこれだ、キックだキックだキックだ、そしてエルボーだ、そして顔面蹴りだ。俺のプロレスの愛はこれだ。川田俊明、プロレスが大好き。しかし、あー、キッチンシンク、根性凝縮キッチンシンク、ジャンボ釣れた。この反撃がやっぱり素晴らしいですね。確かに今川田の攻めも良かったですね。でもこれを裏返してすぐジャンボが攻めに行ったっていうのは、やっぱりジャンボの力を褒めたいですね。なるほど。まあ2人のファイトを比較すれば、三沢が華麗と進んだならば、この川田は泥臭い部分があります。このあと三沢場外でテーピングです。場外でテーピングです。その前にコールドスプレーも振ってもらっていました。さあ泥臭い川田、うーん、泥を噛んでいる、血に張っている。しかしこの川でも泥の中から這い上がってくる男。あーっとキックで田植えをどかした、髪をつかまれた。しかしキックでかわした、飛ばした。さあ川田立ち上がった、またまたキックだーっとまたキック、あーっつっ、あー田植え突っ張り、田植え川田を投げる、川田殴られない、ラリアット、川田ラリアットであります。さあそれからボディースラム、川田トップロープだ、エルボー行きそうだ、エルボー狙いを定めた、エルボー、ドラップ胸のあたり、カウント2。田植えも頑張りました。川田にはこんなことを言われました。相撲でやってやろうか、こんな侮辱をかけられたこともありました。パワーボム、これを、いや、パイルドライバーこらえた、ワークとキックをくれた。そして何があるか、あーっとエルボーボディーに打っていきました。鶴田がキッチンシンク、田植えがボディーへのエルボー。タッグは1人がダメなら全てダメ、三沢にこういう風に言われたこともありました。田植え、しかし今日は一子二子報いております。田植え明、いいつなぎを見せました。ジャンボ鶴田、胃袋へのエルボーを打っています。ジャンボ鶴田です。川田ちょっとまた苦しくなりました。
完全にペースは竹内さん取らせてもらってませんね。ただこれ川田頑張る分三沢の回復がやっぱり耐えれるわけですからね。そうです竹内さん、あの金沢も仙台も川田が耐えに耐えて三沢に伝えたんでしたよね。それがやっぱり大きな勝機になりますからね、うん、さあ今花火が上がったんでしょうか。ものすごい音がしました。さあどうだ、押し込んだぞ、うん、膝を当てた膝を当てた、外で花火が上がったんでしょうか。これは何を意味するんでしょうか、うん、さあ夏の名残のセミシグレ日本武道館であります。さあ今度はエルボー、エルボーを打った、田上明エルボーを打ちました。シングル戦では三沢に勝てません。川田にも水をあけられています。その悔しさをぶつける。竹内さん、ショルダーが胃袋ですね。ちょうど胃袋を狙ってましたね、はい、チャンピオンになって言われた分言い返してやるという田上。あ、今三沢がコールドスプレー、あー、かなりのテーピングですね。すごいテーピングです。頑張れるか三沢。さあ逆蛇固めは川田がサードロープに逃れております。さあジャンボ鶴田が出ました。三沢ここから起死回生なるかどうか。今川田が捕まっています。川田は耐えています。川田がこめかみへ、こめかみへ、すごいテンプルに行きましたね。いやー驚きました。早かったですね今の。素早かったですね。しかも的確ですよね。ジャンピングミーパット行きました。まさに鶴田非常のファイト。こう申し上げていいでしょう。本当今日は鶴田ためにつなぎがいいですね。そうですね、鶴田に武井さん殺気を感じましたよ今。ものすごい攻めを見せました。さあ今度は田上、テキサスクローバーかサソリか、サソリだ、サソリだ。とにかく田上と2人で今日は結果を出したい、結果を出したいと話しておりました田上鶴田。さあ川田苦しくなったぞ。リングの中央です。にじり寄る三沢も今エプロン復帰しました。世界タッグチャンピオン苦しくなりました。初防衛戦であります。ベルトの移動はあるかどうか。三沢が入った、右のエルボー包帯ブラブラ、右のエルボー包帯ブラブラ、テーピングブラブラ、エルボー顔が泣いている。鶴谷エルボー、タウネが背中にハンマーハンマー、右のエルボーテーピングが取れる、テーピングが取れる、汗で取れる。川田帰ってこい。アマレス足川高大の先輩、1年違い、心の連携、心の中で合図をしなくても分かっている。2人の連携、さあダブルのキック、2人の連携が生まれる。鶴田田上にはない連携が生まれる。ブレンバスター20分経過、ダブルのエルボー、ダブルのエルボーが戻ってきた。カバーの体勢です。カウント2で返しました。田上も頑張っています。竹内さん、4人が4人頑張ってますね。やっぱりこの脱落したくない、やっぱり意地ですよね。足を持ってキックを持って押し通し、どうだと言わんばかりのステムテシー表情。さあこの後相撲の仕切りから第二の人生をプロレスにかけた。さあ、あ、タイガードライバー、腕を取られてタイガードライバー、ジャンプを連れてられました。大きな山場でした。今の流れは見事だったんですけどね。本当ですね、鶴田組だけじゃなくてこのシリーズ反戦組をはじめ、もうチャンピオンチームを意識的に徹底的に各チームが潰しにかかってまいりました。そしてこの満身創痍の三沢、テーピングが取れました。あ、起き上がしのラリアット、起き上がらしのラリアット、この頃は起き上がりこぼしのキックもあります。わーっと2発目いきました、ジャンボ釣れた。そしてこの後、この後あの松戸で綿口さん、バックドロップ4連発だったんですね。そうですね、それが出ると三沢は大ピッチですからね。さあジャンボ釣れた、その前にやっぱり反撃してほしいですね、うん、しかしながらチャンピオンというのは過酷です。チャンピオンは本当にいろんなチームと戦わなければいけません。逃げることは許されません。コブラツイスト、コブラツイスト、またまた拷問コブラが始まったか。おっと、また持ち替えた、持ち替えました。これ見逃しで打っています。ああ、右の肩もひねっています。後ろからキック、後ろからキック、ラリアット相打ち、鶴田が勝ちました。竹内さん、今のは相打ちではないですね、はい、ジャンボのラリアットですね。川田は打つ間がなかったですか。そうですか、いやジャンボのカウンターで食ってしまいました。ラリアットです。さあダブルの攻撃、田上が一呼吸入れてダブルのハンマーを下ろしました。鶴田トランクスを持ち替えて、そして今度は腕をまたぎに行きました。腕殺しであります。ありとあらゆる方法を使って三沢の右腕を破壊に行きます。竹内さん、
この鶴田田植え戦だけに長丁場が予想されますよね。三沢川田組はね、耐えられるかどうか。その分当然スタミナ勝負にもなってくるわけですよね。そうですね。さあバックドラップ来るぞ。川田がカットする。右肩で受け身を取ります。このバックドロップ三沢、うっと今度はバックドロップと、うわーネックブリカードロップの相打ち、危ない。しかし竹内さんね、三沢川田王者になってもこの前向きのファイト、逃げはしない真正面からのファイト、ブラックバスター、これは評価されますよね。そうですね、本当堂々としてますね。はい、馬場さん、三沢のダメージ具合どうご覧になりますか。ダメージはもう全部受けてると思いますけども、はい、川田も三沢もそのやられ強いっていう、粘り強いっていうのが取り柄ですからね。なるほど、バックドラップいくぞ。川田がそのたんびにカット。今日は打たせないですね。鶴田が送った、フォートオブラリアット。これで川田がカバーにフォローに入ろうとしても遅くなる、そういうケースが考えられます。右腕殺し、そして岩石落としに来そうだ。岩石落とし食ってしまった、ついに食ってしまった。三沢頑張れるか、危ない、返した。三沢は戦う愛です、戦う希望です、返しました。最後まで最後まで頑張ってくれます、耐えてくれます、三沢コールです。戦うほどに闘志がみなぎってまいります。明日を一緒に夢見ていたいと思います。もう一回しかし食ってしまう、あー返した返した。カウンターツー、あの武道館の決戦を思い出します。エルボーを打つ力が残っている、頭が下がる、フェイスロー。田植えがよかった、しかし川田が二重のカット。さあ鶴田に決まっている。馬場さん、決まり具合はどうですか。そうですね、非常にいいですね。はい、ですけどもちょっとロープに近いのが気になりますね。あ、鶴田はそのあたり計算していたのかもしれません。ロープブレイクとなりました。さあこの後どういう作戦を考えているか。三沢必死の逆転になりました。さあちょっと足元ふらついている。セカンドロープ、サードロープ、田植えを蹴落とした。あ、しかしその前に鶴田が来ました。武道館完成からため息に変わる。さあジャンボ鶴田、うわーすごい、まさに鶴田の攻めは鉄砲水であります。力拳が入りました。25分経過、あとパイルドライバー、あーと重心を低くしてこらえました。三沢光晴、もう一回、今度は引き抜かれて、あーパワーボム、タウネがフォローに入る。自力で返しました、三沢光晴。おー川田がラリアット、フォートオブラリアット、フォートオブラリアット、これはチャンス。三沢惜しい、ここで川田につなぐことですね。はい、さあ三沢ジャーマン行く、あー顔面でエルボーを食らった、フライングボディか、いやラリアットかわした、ジャーマンいけるエルボーを食らわした、ジャーマンやるときはやる、決めるときは決める、フェイスロー。男は何度か泣いて本物の男になります。フェイスロー決まっている。田植え必死のカバーもなりません。決まっている。鶴田ギブアップか、川田もフェイスロック、川田も同時目スリーパー、落ちた、あーギブアップ、鶴田がギブアップ。三沢が武道館で再び男になりました。ものすごい試合、そして予想外にせぬ結末、ちょっと鶴田からギブアップを奪いました。あのプロの仮面を脱いで初めて武道館で三沢を破った、本当に虎の仮面を脱いでよかったと泣いた三沢光晴。今また平成3年夏から秋、26分34秒、時は91年9月4日水曜日。
日本武道館で